からやってまいりましたチーム出雲と申します。今日はですね、茨城支部が立ち上がりまして、茨城支部のメンバーとですね合同で、演舞したいと思います。ちょっと真ん中にいるなっちゃん手挙げれる？あのね、茨城支部のね、支部長ということで、彼女が今支部長やってますので、支部長ちょっとね、踊りにちょっと興味ある人いたらですね、彼女にね、ちょっとやってみたいんだけどって簡単な踊りになってますんで、ぜひぜひね、仲間に入っていただければと思います。あ、そう手挙げてるね、お兄さん。あ、やる？手挙げちゃったね、今見たよ、俺顔覚えたからねてな感じでね、やっております。で、あと12月の8日で合ってるかな、12月の8日、祭りだわっしょいっていうのがね、板子の方で道の駅でやるらしいんですけど、らしいとか言っちゃってるんだけどねらしいんで、ぜひぜひね、そちらの方にも足を運んでいただければと思います。はい、それでは演舞の方に参りたいと思います。踊り子さん準備はいいですか？お客さんも準備はいいですか？はい、ありがとうございます。ちょっと元気ない、元気ないらしいです。でもう一回、もう一回聞くよ、もう一回聞くよ。さあ、踊り子準備はいいか？お客さんも準備はいいですか？よっしゃ、行きましょう。踊り子構えて。あ、ごめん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 、もといもとい、ちょっとね、ちゃんと僕が言うセリフがなんか間違ってたんじゃないですか。すいませんね、こんな感じなんですよ、もうね、はい、それでは参ります。画面に映ってるよ。構え。
感謝の気持ちを込めて自分の中で一番の笑顔でレイ、ありがとうございました。チームイトモでした。ポッ、ありがとうございました。チームイズマの皆さんでした。